彼は驚くべき野球をしている。いい打席を重ねて必要な時は四球を選び、それに足でも我々にエネルギーをもたらす。バットで足で試合を変えられる男だ。これは大谷選手が見せた積極的な走塁に驚いた。ドジャースのデーブ・ロバーツ監督が残したコメントです。ドジャースは5月26日までにシーズンの3分の1にあたる54試合を消化していますが、大谷選手は打率、安打数、打点、盗塁数のすべてでキャリアハイが望める活躍を見せています。特に今シーズンは打者に専念することで積極的な走塁や盗塁が目立っており、思わず主砲のフレディ・フリーマン選手も、翔平はランナーとしても MLB トップクラスの力を持ち合わせていると驚きを示しました。大谷選手といえば豪快なホームランが持ち味といえますが、 WBC で見せたバントヒットを今シーズンも披露しており、相手の隙をつく野球 IQ の高さやセンスは計り知れないものがあります。打つ、投げる、走る、全てで才能を発揮する大谷選手ですが、今シーズンは頭脳の面でも注目されており、有識者たちは口揃えて、こんな選手は今後100年現れないかもしれないとしました。そこで今回の動画は、大谷選手の積極性が見える走塁面について触れつつ、その野球脳が際立ったプレーなどを紹介していきます。懸念された走力をセンスでカバー。大谷選手は今シーズン13盗塁をマークしていますが、未だ失敗はありません。シーズンに換算すると39盗塁となり、これは自己最多となる26盗塁を大きく上回るペースといえます。春季キャンプから走塁改革を掲げてきましたが、クレイトン・マッカロー一塁コーチは、他の選手が走れない状況で走ることができると理由を説明。大谷選手は春季キャンプからブルワーズ、レッドソックスで監督を務めたロン・レニキー GM 特別補佐とともに走塁改革に取り組んできました。当時レネキー氏は、盗塁するときはセーフになることが大事だ、8、9回に盗塁を試みてアウトになればタイミングが悪いと、数より確率を重視している発言を残しており、大谷選手もこの意見に賛同しています。大谷選手は盗塁について、後ろを打つ選手たちが得点圏に強いことを知っているので、次の塁を奪えば1点を取るチャンスが増える。去年から少しルールも変わっているので、今シーズンは数もそうですけど率にもこだわりたいですねとコメントしていました。この言葉通りに大谷選手はこれまで13個の盗塁を決めていますが、失敗はゼロ。10盗塁目となった13日の敵地ジャイアンツ戦では、牽制球で逆をつかれるも二塁で送球がそれセーフに、一度盗塁しと記録されましたが、後日訂正された経緯があります。ベンチで作戦などを展開するマッカロコーチは、翔平は投手の映像を見たり試合中に気がついたことを私に伝えるなど、自分でよく勉強しているんだ、野球 IQ や意識面には感心させられていると簡単の声を上げました。盗塁にはもちろん単純な足の速さが必要ですが、単純にスピードがあるから他の選手が走れない状況で走ることができると、同コーチは大谷選手の足を分析しています。さらに大谷選手は、春季キャンプから最高速度への到達を早めるトレーニングを繰り返し行ってきたことで、最初の10フィートでできるだけ早くトップスピードに入れるようにと影の努力があったことを明かしました。盗塁の数や成功率に注目が集まっていますが、さらに特筆されるべきなのは次の塁を奪う大谷選手の姿勢です。大谷選手は4月17日に行われたタイナショナルズ戦で3安打を放つ活躍を見せましたが、8回には今シーズン4個目の盗塁に成功し、その直後には2盗だけに満足せず、次の塁をうかがおうと相手捕手の動きに目を光らせる野球センス抜群の一瞬がありました。8回2アウト、フリーマン選手が打席に立った場面で一塁走者だった大谷選手は2塁へ絶好のスタート。相手捕手のアダムズ選手が送球する素振りすら見せないほどの完璧なスチールを決め、悠々と2塁に滑り込みました。しかし今シーズンの大谷選手はこれだけでは終わりません。スライディング後にすっと両足で2塁ベース付近に立つと、大谷選手はアダムズ捕手の動きを集中して見ていました。どうやらサードを守るセンゼル選手が
シフトによって三塁ベースからかなり離れた位置にいたことを察して、さらに三塁まで狙ってやろうかという意識からのものだったようです。獰猛な視線で次の塁を奪おうとする大谷選手の動きに、アダムズ選手はすぐに数歩三塁ベース側に軽く駆け出しました。大谷選手はこの動きを見て三塁突入は諦めることにしましたが、少し気を抜けばいつでも塁を盗まれてしまうという意味では、相手チームにプレッシャーをかけた視線だったかもしれません。これはタイムがかけられるまでは絶対に油断しない大谷選手を表現していると言えるプレーですよね。近年の大谷選手はメジャー移籍直後と比較にならないほど全身がビルドアップされており、それに伴って単純な走力自体はやや下降気味でした。 MLB 公式ベースボールサバントで大谷選手が1秒間に走った距離を計測した指標スプリントスピードを紐解くと、具体的な数値が分かります。昨シーズンは181回の計測で平均 27.8 フィート秒を記録。これはメジャー全体では上位 37%、 220位タイに位置します。2021年には平均 28.8 フィートで上位 9%、 全体35位と指折りの俊足に数えられていましたが、徐々に数字を落としているのが現状です。一塁までの平均タイムも22年が 4.09 秒で全体5位だったのに対し、昨シーズンは 4.16 秒の19位へと後退しています。その要因として挙げられるのはやはり体重の増加と言われており、一説によると大谷選手はオフ期間で筋肉量だけで5キロ以上の増量を行っており、登録されている体重は95キロですが、関係者からは間違いなく100キロを超えているとの声が上がっていました。逆に言えばこれだけの増量を図りながらも大谷選手は走力を維持しているといえ、一塁への全力疾走も怠らないことから、内野安打の数も前年と比較して増加傾向にあります。一方でベースランニングに関するデータは依然として優れており、機会を逃さずにどれだけ次の塁へ進塁できたかを評価した指標では、昨シーズンエンゼルス全選手の中でもトップを記録しており、今シーズンについても同サイトではリーグで最も警戒すべきランナーの一人、相手のミスで次の塁を奪おうとする姿勢はキャッチャーを恐怖に貶めると解説。こうした姿勢に加えて今シーズンの開幕戦で大谷選手が見せた完璧なスタートは、相手投手を研究しているからこそと表現されました。開幕戦で大谷選手は3回2アウトに第2打席を迎えると、先発したパドレスダルビッシュ有投手と2度目の対戦、第1打席は変化球に泳がされてのショートゴロに倒れていましたが、この打席では真ん中高めに入ってきた甘い球を強振し、弾丸ライナーでライト前へと運び、今シーズンの初安打をマークしていました。強烈な打球で球場を騒然とさせた大谷選手ですが、すぐに次の球で今度は快速でまた騒然とさせることに成功しています。3番フリーマン選手への初球にスタートを切ると、捕手が投げる頃には二塁ベースに向かってスライディングを敢行するほどのスピードを見せており、捕手がどれだけ強肩であったとしても絶対にアウトにならないというタイミングでした。リプレイ映像を見ると、大谷選手が余裕を持って二塁に到達したのがよくわかりますが、それ以上に素晴らしかったのが抜群のスタート。通常走者は投手が動作に入った後に足が上がったかどうかのタイミングで次の塁に向かって盗塁を開始しますが、大谷選手はダルビッシュ選手のフォームを完全に盗んでいたようで、まだ動き始める前からスタートを切ることができたようです。 0.1 秒単位を走者とバッテリーが競う盗塁というプレーで、投げ始める前からスタートを切ることができればほとんどの確率でセーフになると言えます。 AP 通信のグレッグ・ビーチャム記者は大谷選手の走塁について、あの盗塁を決められると大谷のスピードはすごすぎると強い印象を与える。彼以外を起用している他球団の DH は足の期待をされていることはほとんど皆無と言っていいが、大谷だけは足で得点を積み重ねることのできる DH だ。ピッチャーとパワーヒッターに加えて彼は走ることもできる。これは MLB 史上でも稀有な存在と言える選手だと解説し驚きを示しました。大谷選手の見せる積極的な走塁に対して、ロバーツ監督やチームメイトは絶大な信頼を口にしています。5月21日に行われたダイヤモンドバックスとの試合で、
ドジャースは3対7のスコアで敗戦しましたが、全ての得点で大谷選手のバットと足が絡んでいました。4回、二塁打で出塁すると三盗を成功させ、さらにそのプレーがキャッチャーの送球ミスを誘い、そのまま1点目のホームを踏んだ大谷選手は、6回にはライト前へのタイムリーヒットでドジャースの2点目を生んでいます。そしてフリーマン選手の打席で二盗を成功させ、4番スミス選手の右中間へのタイムリーで生還し、ドジャースの3点目を記録。チームが敗れはしたものの、試合後の取材でロバーツ監督は大谷選手の活躍に絶賛のコメントを送りました。記者から大谷選手の盗塁が試合に与えた影響について聞かれると、翔平は素晴らしい野球をしている。本当に彼は打席でもよく打つし、必要な時には四球を選んでいる。さらに盗塁をして私たちにある種のエネルギーや楽観性を生み出してくれている。今日の先制点は翔平が作ってくれた。また逆方向へ二塁打を放ち、終盤にはシングルヒットも放ち、最後の打席ではあわや本塁打という当たりだった。バットも足もゲームを変えるからね、と活躍を称えています。ロバーツ監督と同じくフリーマン選手も大谷選手の足に絶大な信頼を見せる場面がありました。4月10日に行われたツインズ戦の7回に大谷選手は積極的な走塁を見せましたが、間一髪でアウトになってしまいます。このシーンを間近で見ていたフリーマン選手は大谷選手の走塁に対して、あの状況で生還できるのは翔平しかいないとフォローの言葉を口にしました。大谷選手は2対3で迎えた7回ワンアウト1塁の第4打席、セカンドゴロで併殺崩れで1塁に残ると、3番のフリーマンの右翼線二塁打で一気にホームを狙って全力疾走を見せます。ボールは右翼のアレックス・キリロフ選手、カルロス・コレア選手と渡り、クリスチャン・バスケス選手が滑り込む大谷選手にタッチしました。大谷選手のスピードが遺憾なく発揮された同点劇には、フリーマン選手も大谷選手も手をたたいて喜びを見せましたが、このプレーは惜しくもリクエストで覆ってしまいます。二塁打を放ったフリーマン選手は地元ラジオ局 AM570LA スポーツの、完璧な送球でなければ翔平は得点できたと思いますかとの質問に、ああもちろんだよと即答。特にコレアの送球、私は強い打球をフィールドで一番短いところに打った。なので得点できるとしたら翔平しかいない。ツーアウトだからもちろん状況的にいい場面だ。彼らはいいプレーをしたと、大谷選手だからこその本塁突入だったと、アウトになりながらも信頼感を示していました。このプレーで大谷選手は完璧なベースランニングとスライディングを見せており、コレア選手の強肩が紙一重で勝ったと言えますよね。フリーマン選手はキャンプ中に大谷選手が隙のない走塁を見せた時は、自身がグランドスラムを放っていたにもかかわらず絶賛の言葉を送っています。フリーマン選手が目を丸くして称えたのは、ホワイトソックスとのオープン戦初回ノーアウト1・3塁の場面で大谷選手が見せた走塁です。自らの左義肥で先取点を挙げましたが、ここで一塁走者の大谷選手は二塁へスタートを切っており、相手守備の隙をついて次の塁を陥れました。この日一時逆転の2号満塁弾を放って、取材に応じたフリーマン選手はこの走塁を一番に称えています。記者から満塁ホームランの手応えを聞かれたフリーマン選手は、感触は良かったよ。ランナーが溜まった場面で最高の仕事ができたと思う。それより見てほしいのは翔平のタッチアップさ、と前置きし、一番感心すべきことは外野フライの時に一塁からタッチアップしたことだよ。ほとんどの人はこういったことについてあまり話をしないけど、僕が今までに見てきたことの中で最も感銘を受けたことの一つだ。こういうプレーがシーズンの過程で勝利に貢献するんだ、と語りました。かつて日本ハムの栗山英樹監督は、走塁に一番野球感、野球センスが出ると話し、大谷の走塁を称えていたこともあります。ベッツ選手、大谷選手と上位打線を形成するフリーマン選手は、翔平とムーキーはここ数週間とても素晴らしいねと笑顔を見せ、最後まで翔平はものすごいストライドだった、一歩が本当に大きいと大谷選手の神走塁を絶賛し続けました。エンゼルス時代に指揮官を務めていたジョー・マドン氏も大谷選手の足に魅力を感じていた一人です。ある試合で大谷選手は内野安打で出塁すると、
続くトラウト選手の大きな右肘にタッチアップして二塁へ進塁。さらに進塁打で三塁に進むと、ツーアウトからパスボールで先制のホームを踏みました。ホームランや連打で得点を奪ったのではなく、大谷選手の走塁意識がもたらした一点にマドン氏もご満悦な表情を見せ、私はあれを求めていた。今日は楽しい試合だった。翔平はランナーとしても一流であり、少しの隙も見せてはならない。なぜなら簡単に次の塁を奪ってしまうからだ。普通の選手が塁に出ていれば、1回の先制点はなかったんだ。パワー、走塁、バント、エンドラン、全てがあった。それがとても良かった。全員野球ができていた。と試合後の取材で力説しています。今シーズンの大谷選手はここまで盗塁成功率 100% と文句なしの数字を残していますが、そんな大谷選手の進化について日米通算279盗塁をマークした元 MLB の野球解説者川崎宗則氏が技術的な解説を行うシーンがありました。川崎氏は大谷選手が見せた最も大きな変化をリードの取り方にあると言及。ベースがありますね。こうリードを取るじゃないですか。僕らこうリードを取った時に極力ベースの角の後ろ側を合わせますね。前側、後ろ側だったら後ろ側に合わせるんです。後ろ側を合わせればまっすぐ最短でいけるんですね。翔平さんは去年までは一緒に平行に並べてたんですね。とこれまでの大谷選手のリードを実際のベースを使って解説しました。そして今シーズンの変化について川崎氏は、今年からちょっと下げてる。右足を下げてるってことはやはりこの後ろの線、まっすぐのところにロスなく左足をそのままいける。一歩目からもうすぐいける。ただこの平行線にしてても切れるんですよ。切れるんですけどちょっとこっちに出やすいんですね。ちょっと蛇行しやすい傾向があるということで、翔平さん今年はちょっと右足を引いてますね。と右足をやや引いたポジションに取り、スタートを切りやすくしていると推測しています。川崎氏は大谷選手がこの体勢を取ることでスタートは切りやすくなりますが、その分牽制で刺されるリスクも増すと指摘を受けると、もちろんそれはそうなんですが、その辺は翔平さんも考えていますと返答。さらに、メジャーの牽制が2回までしかできないというルールもあったりして、ピッチャーはどんどんバッターの方に勝負に行ってるんで、どっちかっていうと翔平さんはそれが分かった上で牽制は少ないと。今シーズンだったら少しでも勝負をかけてこっち7対3にして盗塁を仕掛けていくと付け加えました。大谷選手は牽制が2回までしかできなくなったという MLB ならではの事情を鑑みた上でリードの取り方を変えていると川崎氏は推察しましたが、ロバーツ監督もこれに近い考えを持っています。大谷選手が4年連続2桁走塁を記録した試合後にロバーツ監督は、彼は体の調子がいいと言っていたから、私は走塁面でもっと積極的になるだろうと自信を持って言える。様々なアプローチを行っているので詳しいことは明かせないが、翔平はリードの取り方やスタートを切るタイミングを日々研究している。その成果は成功率にも表れていて、今後はさらにいいものになると確信していると語りました。このロバーツ監督の言葉に対して記者からは、大谷が30-30や40-40を達成する可能性についてどう考えていますかとの質問が飛ぶと、指揮官は時間が経てばわかるだろうとにやりとした笑顔を見せています。ドジャースのクレイトン・マカラフ一塁ベースコーチは大谷選手の走塁意識に対して、ここまで高いものとは思わなかったと驚きを示しつつ、盗塁をする選手のタイプは大きく分けて2つだと持論を展開しました。まずマカラフコーチが指摘したのは、先日のレッズ戦でデラクルーズが4盗塁を決めたけど、彼には圧倒的なスピードがある。そうしてスピードを生かすタイプがまず一つと、メジャー屈指の身体能力を持つデラクルーズ選手を分類します。メジャーでは一般的に投手が投球動作を始めてから捕手の送球が二塁に達するまでの時間は平均で約 3.3 秒であるとされており、この時間を短くするには投手と捕手の共同作業が必要になりますが、スタートから一気に爆発的なスピードを発揮することのできるデラクルーズ選手は、こういったものを破壊してしまう選手です。ですが盗塁は決して足の速さだけで成否が決まるわけではないとマカラフコーチは断言し、大谷のように相手の癖などを読み
かつ走塁技術に長けている選手がいて、それが2つ目のタイプだ。投手をよく観察しているからスタートがうまい、また一歩目からうまく加速できる術を知っていると大谷選手は、技術って盗塁を成功させていると断言しました。大谷選手がデラクルーズ選手と 100m 走を行えば負けてしまう可能性も高いと言えますが、塁間の距離であれば遜色ないスピードを見せていることになります。06年から07年にかけて45回連続で盗塁を成功させたイチロー氏も、現役時代に僕より足が速いやつなんていくらでもいると何度も口にしていました。足が速いからといって必ずしも走塁がうまいわけではなく、盗塁でセーフになるわけではありません。大谷選手も盗塁に必要な要素について聞かれると、やっぱりスタートが全てじゃないかな、スタートを切るタイミングと勇気が一番と語っています。このエピソードからも、大谷選手が盗塁を成功させるために技術を磨き研究を重ねていることがよくわかりますよね。多くのコーチや選手が大谷選手の走塁に関して称賛の言葉を送っていますが、同時に聞こえてきたのは大谷選手の野球 IQ の高さを物語るエピソードの数々です。彼の野球センスは計り知れない。 MLB 屈指の野球脳を持つ大谷選手、2020年シーズンから22年シーズンの途中までエンゼルスを指揮し、大谷選手の二刀流の開花にも大きく関与したと言われるマドン氏は、翔平の持つ打って投げる能力の高さは誰もが認めている、だがあまり多くの人が気がついていないが、最も優れているのは野球というものに対するアプローチだ。彼ほど野球に関する IQ が高い選手はいない、野球に関する IQ は驚異的だと引退後に熱弁を振るっています。アメリカスポーツ専門メディアジ・アスレチックのポッドキャスト番組ジ・アスレチック・ベースボールショーに出演したマドン氏は、カブス、フィリーズで通算1100安打を記録したダグ・グランビル氏らと意見を交わす中で、大谷選手の本質について語りました。マドン氏は、この男はスカウティングレポートを必要としない、打者でも投手でも疑問に思うことがあって聞いてくれば情報を渡せばいい、そうでなければ立ち入らないことだ、そういうことは皆さんが思うよりずっと多く起きると説明。2022年以降、大谷選手は投手としてもサイ・ヤング賞投票で得票を得るなど才能を発揮しました。マドン氏は本格化した大谷選手の投球について、彼はとにかく競い合うのが好きだ、打者を観察して自分の感覚も分かっていて試合中に修正していくと解説。さらにこのアプローチは、カブスを指揮していた当時に在籍していたダルビッシュ有選手とも共通した部分があるといい、有ダルビッシュも同じようなやり方だった、2人のピッチングは似ていると思った、投げながら作り上げていくという点がねと振り返りました。マドン氏によると、ダルビッシュ選手は当時同僚のカイル・ヘンドリクス選手にチェンジアップの握りを聞いて直後の試合に使ったことがあるといい、これは翔平と同じだ、野球に対する感覚があまりに鋭い、これまで私が関わってきた選手の中で彼ほど野球に関する IQ が高い選手はいないと絶賛しています。実は大谷選手も日本にいる頃からモノマネ名人として知られた存在でした。先輩投手や相手チームの打者の携帯模写が得意で、ちょっと見ただけで相手の特徴をつかみ、フォームや構えなどをそっくりにモノマネで再現することができるのだといいます。日本ハム時代に披露していた一本足打法も当時憧れの存在であったブライス・ハーパー選手のフォームを真似てたどり着いたものでした。メジャー移籍直後の大谷選手はこの一本足に近いフォームを見せていましたが、開幕戦の3日前に右足をそれほど上げないヒールダウン打法に変更しています。その理由について大谷選手は、打ち方を変えたわけではない、一部を省いただけですとだけ説明しましたが、これも実は大谷選手の高い野球 IQ がなせる技だったのです。大きく足を上げるとどうしてもタイミングが取りづらく構え遅れてしまっていた大谷選手は、開幕までの短い時間の中で大胆なフォーム改造に乗り出しました。そこで注目したのが、当時エンゼルスに所属していたアルバート・プホルス氏のフォーム。プホルス氏は通算703本塁打を放ったレジェンドであり、当時はメジャー3000本安打まで残り15本に迫っている時期でした。
大谷選手は直接プホルス選手に教えを請うたわけではなく、独特の膝の使い方をコピーして自らのフォームに落とし込んだのです。この様子を間近で見ていたビリー・エプラー GM は、大谷の凄さで一番驚いたのは、視覚で捉えたものを体で具体的に表現できる力だ。簡単に言えば、一度も自転車に乗ったことのない人が目の前で自転車に乗る人を一度見ただけですぐに乗りこなしてしまうようなものだとコメントしています。長い指導者歴でマドン氏が大谷選手のような異彩を持つ選手を見たのは、エンゼルスやカージナルスで活躍して通算1949安打と393本塁打をマークしたジム・エドモンズと2人だけだといい、ジムと翔平の野球に関する IQ は驚異的だ、彼は他の誰よりも少し早くいろいろなことに気づくと述べています。マドン氏はエンゼルス時代よりも注目を浴びる環境の中で試合をこなす大谷選手に対して、彼ならそういったプレッシャーも無縁だろう、簡単ではないと思うが、あらゆる環境にフィットしてしまうのが彼の持ち味の一つ、緊迫した試合になればなるほど彼の野球 IQ の高さが発揮されると思うと語り、プレーオフの季節を迎えればさらに持ち味を発揮すると断言しました。長年 MLB を取材し、現在では数多くのメディアから引っ張りだこになっているアキ猪瀬氏も大谷選手の野球 IQ を絶賛しています。大谷選手は2022年シーズンに15勝34本塁打という前人未到の記録を打ち立てましたが、これについてアキ氏は、大谷選手は誰もやっていなかっただけとコメントしていたが、つくづく今年の大谷翔平選手の先発投手として、そしてバッターとしてのスケジュールを見ると、誰もやっていなかったのではなく、誰もできなかったという方が正しいと会見での大谷選手の発言について言及。アキ氏は MLB の長い歴史で2桁の勝利数と本塁打数を記録したのは104年ぶりの偉業だったことについて、この先多分誰もできない、この記録に挑戦することすら難しいのではと話し、100年後この記録を振り返ってみても、結果この200年間でこの偉業を成し遂げたのは大谷翔平とベーブ・ルースだけということになると、今回の記録がどれだけ偉大なものかを解説しました。さらにアキ氏は、大谷選手が投手として28度の先発に加えて野手としても157試合に出場したことを、コツコツとフィジカルの強化を続けてきた賜物であると絶賛。さらに多くの試合に出場している点を、非常に頭が良くクレバーな選手、バッターとして塁上に残ると怪我のリスクが高まる、そういった怪我につながりそうなプレーの中には絶対自分から入っていかない、そういったベースボール IQ の高さがこれだけの出場回数につながっていると分析しました。アキ氏と同じ番組に出演していた精神科医の和田秀樹氏は、大谷選手がプレッシャーとうまく付き合っている点について、頭の良さを感じると表現しています。和田氏は、大谷選手がインタビューを受ける姿を見て無理に背伸びをしたり気の利いたことを言おうとしていない点に着目、インタビューを見ていても無理をしていない感じが伝わってくる、日本語でインタビューに答えるし、わからないことはしっかりとわからないと口にしています、あまりプレッシャーを感じているように見えないですし、大谷選手自身は自然体でこなしていると思いますが、非常に聡明な印象を受けますねと語りました。ドジャースの OB でもある石井和久氏は、大谷選手が今シーズン走塁面も含め新たな取り組みを行っている点について、常に新しいことに取り組んで自分をマンネリ化させないようにしていると思いますと推察。石井氏は、大谷選手ほどの選手であっても同じ練習を繰り返すことはメンタル面に響くと考えており、今までにないトレーニングを行うことでマンネリを防ぐとともに脳に新しい信号が生まれるとしました。中でも大谷選手が走力向上のための機器1080スプリントなど最新鋭の機器を使ってデータを取りながら強化に取り組んでいることに注目した石井氏は、走力強化にもつながるし、臨床性だったりそういうものの体力を測定する目的もある、調子が良くなったり悪くなったりするじゃないですか、調子がいい時はどういう数値が出ているのか、調子が悪くなったらどういう数値なのか、怪我をしやすい数値っていうのがどの辺にあるのかっていうのを読み解くためにもデータを持っておくというのは必要、怪我の防止にもつながってくると語っており、自身の調子を測るバロメーターになると解説しています。
実はこういった最新鋭の機器はすでに多くの球団で活用されていますが、この数字をどう自分のプレーに落とし込めるかが鍵になっているようです。大谷選手は打撃の速度や角度のデータを取得できるトラックマンという機器を使って自らの打球を可視化していると言われています。トラックマンは投球や打球をレーダーで追いかけ、回転数などの詳細なデータを40種類ほど取得できる最新精密機器のことを指しており、もともとはアメリカ軍の弾道ミサイル追尾システムが発祥で、アメリカなどでゴルフのデータを取得するために民間で運用され始めたものが、近年野球界でも多く使われるようになりました。大谷選手はこのデータをもとにして自身のホットゾーンと言われる得意なコースを導き出したり、苦手なゾーンのアプローチを変えるなど試行錯誤を繰り返しています。ちなみに現在のメジャーでは得意不得意のコースをホームランや凡打などの結果で分類せず、すべてを打球速度という物差しで測ることがトレンドになっているようです。もちろんこうした数字を用いて大谷選手は投手と対戦を行っていますが、相手もデータを見ていることを考えて上で打席に向かっているようで、相手も僕の打球速度のデータを見ているので弱点をつこうとしてくるはずです。でもデータが分かっているから決め球はだいたいこの辺に来るとか、強いところへは素直に投げてこないなとか、自分の方も対策ができるんですと語っており、相手バッテリーとの駆け引きが存在すると明かしました。石井氏はこういった大谷選手の考えを聞くと、結局数字とかデータって全員が知ってるんですよね。でもここに投げておけば 100% 抑えられるっていう数字なんかは存在しないんです。だからあとはデータをどう生かすか。最新鋭の機器はどんどん導入されますが、最終的な勝負は人間がやるので、大谷選手があれほどの数字を残せているのはやっぱりその使い方がうまいからですよと野球脳を絶賛しています。また改めて走力を強化をしている理由にも石井氏は注目しており、僕は彼は野球少年でもありチームプレイヤーでもあると思っている。野球少年っていうのは投げる、打つ、走るだけじゃなくて全部がうまくなりたいっていうところから始める、完璧を求める大谷選手ならではの発想だと思うし、チームプレイヤーとしてっていうところで今年は投手ができない、そうなるとどういうところで貢献したらいいだろうっていうのを弾き出した時、打つだけじゃなく走力、一塁から三塁まで走る走力でなるべくチームが得点する可能性を高めようと鍛えているんじゃないかと思うと、投手として活動できない分走塁でチャンスを広げようとしているのではないかと解説。大谷選手は MLB を代表するスーパースターになった今も全力疾走を怠らず献身的な姿勢を見せており、これを石井氏は向上心があるからこそと表現しています。そして今シーズンの具体的な数字について聞かれると、ちょっとどのくらいの成績を残すかはわからないけどと前置きし、ものすごい打つと思います。ただ一般的に言われるリーグも違いますし投手も違うから最初は苦労するだろうとも言われていますけれど、僕は大谷選手はそれなりに7年の中でいろんなキャリアを積んできている、だから壁を軽く越えてくるんじゃないかと思いますねと期待を寄せていました。これだけの人たちが大谷選手の頭脳にも注目し、全員が絶賛の言葉を送っているのには驚きますよね。大谷選手の野球 IQ が大いに発揮される場面はやはりチームの勝利に直結する場面といえます。昨年の12月14日ドジャースへの入団会見に臨んだ大谷選手は多くのメディアを前にして、勝つことが今の僕にとって一番大事なことと言い切りました。大谷選手は今年7月5日で30歳を迎えることもあり、僕自身野球選手としてあとどれくらいできるか誰もわからないとも口にしています。大谷選手が打者として飛距離140メートル、打球速度190キロの豪快弾、投手としても球速160キロ超えなど投打にわたって能力が傑出していることは今さら言うまでもありません。ですが大谷選手ほどチームの勝利に固執している選手も多くはありません。それはドジャースという上昇軍団に移籍したことでさらに顕著になり、持ち前の野球 IQ を発揮してチームの勝利に貢献する姿を見せています。一番のムーキー・ベッツ選手は4割3分4厘と高い出塁率を誇ることから、大谷選手はシーズンの序盤に引っ張りの進塁打を意識するような打撃を見せていました。
ですが、引っ張りを意識するあまり大谷選手の打撃には微妙な狂いが出てしまい、打撃フォームを崩す傾向も見られたのです。ロバーツ監督は大谷選手と話し合いの機会を持ったようで、翔平は誰からも指示されることなく、チームが勝ちに結びつく最善の策を一人で導き出していた。そのことによってわずかな狂いが生じていたので、お互いの認識をすり合わせたんだと振り返りました。大谷選手はロバーツ監督との話し合いを経たことで、セオリーにとらわれすぎない思考に活路を見出し、自身の持ち味でもある野球 IQ の高さを存分に発揮します。必ずしも外角球を強引に引っ張って走者を進めるのではなく、コースに対応する打撃スタイルを良しとし、ある時は大谷選手の打球傾向に備えて、やや右寄りのシフトを取っている守備陣の逆手を取るように三塁方向へ打ち返したこともありました。ロバーツ監督がストライクゾーンをコントロールできるようになったと評価する通り、四球を含め大谷選手のつなぎの意識をアップデートしたことで、ドジャースの打線全体の得点力アップにつながり始めたのです。大谷選手は5月20日に本拠地で行われたダイヤモンドバックス戦で、相手野手の意表をつくプレーを見せました。初回の第1打席でセーフティーバントの奇襲を仕掛けた大谷選手は内野安打で出塁し、アメリカの現地放送局も大きなサプライズだと伝えています。先頭のベッツ選手が浮きに倒れ、ワンアウト走者なしで迎えた第1打席、ダイヤモンドバックスの左腕マンティプリー選手がワインドアップに入ったところで、大谷選手はバントの構えを見せるとシンカーを上手に転がしました。打球はマンティプリー選手の前に転がったものの、快速を飛ばすとマンティプリー選手の送球がややそれてセーフになり、内野安打が記録されたのです。大谷選手は投手が正面を向いた瞬間にバントの構えを見せるようにしており、マンティプリー選手は想定外のことが起きたのか驚いたような表情を見せてボールをつかみましたが、焦りがあったのか送球が乱れました。マンティプリー選手は大谷選手が一塁を駆け抜ける姿を見ながらがっくりとしており、ショックの大きさが伝わります。カリフォルニア州地元放送局スポーツネットロサンゼルスもこの大谷選手の奇襲攻撃には驚きが隠せず、ドジャース OB でサイ・ヤング賞の獲得経験もあるレジェンドオーレル・ハーシュハイザー氏は、大きなサプライズだ、これは誰も予想ができないと目を丸くさせました。ハーシュハイザー氏はこのプレーを絶賛し続け、相手ピッチャーにとっては厄介なベッツを打ち取って迎えた大谷、よし、もう一度気を入れ直そうとした瞬間にバントされたんだよ、これはどんなピッチャーでも焦ってしまうし、大谷は初回から相手ピッチャーに大きなストレスを与えたことになる、チームにとっては1本の内野安打以上の価値があるねと続けています。実況のジョー・デイビス氏は、前日に大谷選手がサヨナラ打を放ってヒーローになっていた点についても強調し、翔平がバントヒットですよ、長打率でメジャートップ、昨日はライナー性の単打でサヨナラ打、そしてここでまた別のツールを見せましたと伝えました。またハーシュハイザー氏はこの大谷選手のプレーを思いつきではないとし、ケージ内で練習していたに違いません、フィールドでやっているところは見たことがありませんからと話すと、デイビス氏もとても意図的なものに見えましたねと、狙い通りのプレーであったと分析しています。相手ピッチャーが全く予想してない場面でのバントヒットは、まさに大谷選手の野球 IQ の高さが発揮されたといえ、その後の一塁までの全力疾走は大谷選手らしさが全開した最高のプレーと言えますよね。試合後の会見でロバーツ監督もこの大谷選手のプレーに触れ、笑顔を見せています。相手野手陣が右に寄る大谷シフトで、がら空きの三塁線を狙った意表をつくプレーに指揮官はとても驚いたと感想を述べると、彼は野球をやっている、スアレスが下がっているのを見て一発で決めたね、それほどいいバントではなかったけど彼がいかに速いかを証明しているとにこやかにプレーを振り返りました。実は現役時代のロバーツ監督は2003年に走者なしの場面で3球回中16回のセーフティバントを成功させているスペシャリストとして知られており、記者から今日の大谷のバントは何点だったのかと尋ねられると、そうだね、多分2点だねと辛口採点でメディアを笑わせた後、でも結果は10点満点だよと言って再び会見場を笑いに包んでいます。
ちなみにこの試合の先発を任されていた山本由伸選手は7回途中を投げ2失点の好投を見せ、勝利投手に輝きました。3回に打線が爆発し、6点の援護に守られた山本選手は1球集中して投げていけたと思いますと語りましたが、大谷選手のバントヒットに話が及ぶと、ああはいはいはいと多くを語らないツンデレぶりを見せています。大谷選手の頭脳に驚きを示したのは、日本でもおなじみのイタリア代表の指揮官を務めるマイク・ピアザ監督です。大谷選手は WBC のイタリア戦でも三塁線への絶妙なバントヒットを記録していますが、この際も相手ピッチャーのラソーサ選手は焦りを見せてしまい、一塁への悪送球となりました。試合後、インタビューに応じたピアザ監督は、この場面に関して、彼はバントなんかしたっけ?とおどけながらも、本当に驚きだったと前置きし、彼は打者であり投手でもあったので、攻撃面で貢献しようと思ったのだろう。彼はアウトにするのが難しい選手だ。大谷は我々の守備を瞬時に理解して、抗おうとしたのかもしれない。素晴らしいプレイヤーである。彼の強打に備えて我々はシフトを敷いていた。大谷はそれをあらかじめ予想していたんだろうね。投球モーションに入った瞬間、バントをする準備がしっかりできていた。と絶賛を続けています。改めてイタリア代表のメンバーを見ると、日本のようにオールプロで構成されているわけではなく、アマチュアの選手も見られました。MLB の選手を多く抱える日本代表から見れば、イタリアはやや戦力が劣るチームといえ、試合前のメディアではいざアメリカへという機運が高まっていたのです。ピアザ監督は、もし日本が少しでも次の試合のことを考えていればその隙を突きたかった、でも彼には通用しなかったねと悔しさをにじませました。この試合で日本代表は 1-2 回ともに得点圏にランナーを進めながら得点を奪うことができず、球場には何とも言えない緊張感が高まっており、戦前の楽勝ムードが一転していたのです。こうした空気すらも大谷選手は感じ取っていたのか、相手が勢いに乗りそうな場面を見計らって絶妙なバントヒットを記録しました。先頭バッターの近藤選手が死球で出塁し、球場内の観客は大谷選手の豪快な一発を期待して大声援を送っていましたが、大谷選手は冷静に局面を分析していたといえます。試合後にバントヒットの意図を尋ねられると、ゲッツーが一番最悪のシナリオ、リスクを回避しながらなおかつハイリターンを望めるチョイスをしたとコメント。自分で決める選択肢もあったはずですが、最も手堅い作戦をチョイスした理由について大谷選手は、あの場面はヒッティングするプライドはなかった、日本代表の勝利より優先する自分のプライドはなかったと言い切りました。もちろんこのプレーに関しては栗山英樹監督も、勝ちに行くんだと野球小僧になりきるところが彼の素晴らしさと、その頭脳プレーに感心しきりの様子を見せています。バットだけでなく走塁の意識の高さも、勝利に貢献するということを大谷選手は最優先にしているようです。4月29日の敵地ダイヤモンドバックス戦では、1回ワンアウト1・2塁の状況で2塁走者として盗塁を3度も試みました。結果的にファウル2回と併殺打で遂行はされなかったものの、先制点を狙う意識と相手バッテリーを揺さぶる動きは昨シーズンとは明らかに異なる姿と言えます。大谷選手は WBC の試合に臨む前に一発勝負の試合とシーズンでは戦い方が異なるとして、その違いに言及したことがありました。こういう試合は一度しか対戦しないので、とにかく強く早く行くことが理想かもしれないです。でもシーズンは長いし、何度も対戦するので、相手を意識させたり、いつもと違うって思わせることも大切かなって思っていますと語っており、何度も同じチームと対戦することでイメージを植え付けつつも、裏切る行為も必要と感じているようです。盗塁を3度も試みたことは、相手バッテリーにとって今後もいつ大谷選手が走ってくるかわからないと思わせるには効果十分であり、盗塁を警戒してフォーシームを多投すれば、速球にめっぽう強いフリーマン選手のバッティングが生きることになります。フリーマン選手の球種別打率ではストレート系で打率3割4分6厘をマークしており、得点期待値を示すランバリューでは、ナ・リーグ2冠王マット・オルソン選手の23に次ぐ
20を記録するなど、とにかく速い球に強いのが特徴的な打者です。大谷選手が盗塁意識を強く持つことで、相手バッテリーはストレート系のボールを多投することになり、後ろを打つフリーマン選手がそれを仕留める。こうした流れが出来上がったことで、ドジャース打線はより驚異的なものとなりました。エンゼルス時代から大谷選手を知るドジャースのディノ・エベル三塁ベースコーチは、状況判断の秀逸さに絶対的な信頼を置く一人です。翔平を含め彼らは賢い。試合状況、相手投手によって走るタイミングを判断できる。時には豪快なホームランよりも相手にとってバントヒットの方がダメージがあるんだ。だからストップのサイン以外は彼らの判断次第。我々は翔平が仕掛けたようなああいう細かいプレーを求めていると、ベルコーチは大谷選手の取り組みを高く評価しています。大谷選手は右肘手術後のオフ期間、下半身中心の強化トレーニングを続けていましたが、その間に横ブレの傾向があったランニングフォームを改良し、キャンプ中には元ブルワーズ監督でもあるロン・ベネキー氏による特別講座を受けつつ、リード幅、構えなども修正しました。大谷選手はなぜここへ来て走塁の見直しを図ったのかと尋ねられると、自分の中でしっくりいってない部分があったので改善したいと思っていた。手術の影響で投手としてのメニューを消化しなくてよくなったので、その時間を走りだったりとかそっちに当てた感覚ですね、と回答。ドジャースタジアムでは試合開始数時間前、人影もまばらなグラウンドで今シーズンからコンバートされた遊撃で黙々とノックを受けるベッツ選手や、不振に陥れば喪失特打で逆方向への打撃を繰り返すフリーマン選手の姿が見られており、全員がワールドシリーズ制覇を目標に汗を流しています。大谷選手は自らの野球 IQ に注目が集まると、それは僕だけじゃないですよと言い、みんなプロ意識を持って一人一人が試合だけじゃなくて、その前の取り組みも練習も毎日やるべきことをしっかりやって出る結果じゃないかと思う。試合になれば一瞬の判断が求められますが、それも準備ができているからだと思いますよ、と語りました。この他にも大谷選手は野球 IQ を感じさせるプレーを数多く披露しており、アメリカの有識者の間では状況判断に関しても非常に優秀なプレイヤーとして認知されています。彼には隙がなさすぎる。周囲を驚かせた大谷選手のプレーとは、イタリア代表との試合で見せたバントヒットにも言えますが、大谷選手はプレー中の視野が異常なまでに広いと言えます。日本ハム時代にも緊迫した場面でマウンドに上がりながら、スタンドにいた花巻東時代の旧友に気がつき、試合後に俺がピンチの時焼き鳥食べてたでしょと伝え驚かれたこともありました。エンゼルス時代に大谷選手とプレーしていたマイク・トラウト選手も大谷選手の頭脳に注目していたことがあります。2021年7月に行われた試合で大谷選手は松井秀喜氏の持つ日本人シーズン最多本塁打記録を更新する32号ホームランを放ちました。このホームランは左腕のロドリゲス選手のチェンジアップを捉えたもので、打球が右翼スタンド付近に飛ぶと大谷選手はゆっくりと確信歩きを見せたのです。ですがトラウト選手が注目したのはホームランの飛距離ではなく大谷選手の修正力でした。実はこの打席で大谷選手はホームランを打つ前のボールで2度も自打球を当てており、足の痛みはもとよりインコースを意識させられていたのです。そんな中でバッテリーは意表をつくチェンジアップを勝負球に選択しましたが、それを大谷ホームランにしてみせました。アメリカメディアのスポルティングニュースはトラウト選手が大谷選手のホームランを絶賛するコメントを掲載。明らかに打撃はすごいね、笑っちゃう。今のように一定期間活躍しているというのは彼の出始めでもう見ていることだ。日本ではスーパースターだったが、初めて彼がやってきた時に本物であることを理解した。個人的にはメンタル面でも本当に感激させられる。それは人々が見ていない点だと思う。打撃というのは難しく大抵はうまくいかない。しかし彼はそれを次の球に持ち越さない。切り替えが早い。打撃面ではそれが見られる。今日だって自打球を当ててインコースのシンカー系のボールを意識していたのに、次に来た緩い球を完璧に打ち返したんだ。本当に頭も優れた選手だよね。トラウト選手は大谷選手が相手バッテリーと高度な駆け引きを行っている点にも注目しており、自分が捕手であれば対戦したくないのは
翔平だねと答えたこともありました。また大谷選手は前日の結果を翌日に持ち越さないメンタルの強さを持ち合わせており、この点についてもトラウト選手は、彼が残す数字はすごい。でも最も大きなことは彼のフィールド外での行動だ。ダグアウトやクラブハウス、トレーニングルームでのね。本当にインクレディブル。だからメンタル面でも強くいられるのであろう。それは本当にクレイジーなことなんだ。次の日に失敗を持ち越さない。それが自分にどんな影響を与えるのか知っているんだ。彼を24歳の頃から見ているが、頭の良さは変わらないし、完成されていたね。と語っています。2023年4月23日に行われたエンゼルスとロイヤルズの一戦で、大谷選手は先発のマウンドに上がりましたが、トラウト選手が今でも覚えているという頭脳プレーを見せたことがありました。この日の大谷選手は7回2安打11奪三振、無失点の好投で2対0の勝利に貢献しましたが、日米のファンに注目されたのは奪三振ショーよりもピョンと飛び跳ねたシーン。0対0の3回ノーアウト1塁の場面で大谷選手は100マイルの速球でロペス選手を詰まらせました。自身のやや右寄り手前で跳ねたボールに大谷選手は即座に反応し、一度はジャンプして捕球しかけましたが、直前でグラブを引っ込めたのです。自分でボールを捕球するのではなく、遊撃手のネト選手に任せ、見事に併殺を完成させました。ネト選手はメジャーデビューしたばかりの新人でしたが、守備に安定感があることを大谷選手は把握しており、試合後には送球も素晴らしいですし、グローブを引いたのも信頼の証なので取ってくれると思ってと笑顔でこの頭脳プレーを振り返っています。打者のロペス選手は俊足で知られており、大谷選手は自分で捕球し、投手二塁一塁と時間をかけるよりも遊撃手ネト選手が二塁ベースを踏んで一塁へ投げる方が併殺の可能性が高いととっさの判断を下しました。ネビン監督はこのプレーをアメージングだったと振り返りつつ、彼は最も賢い選手の一人で、私が見てきた中でも最も知的で勘の優れた野球選手と称えています。 SNS 上のファンからも、彼の野球本能には匹敵するものがいない、これはウォーには現れないと絶賛の声が寄せられ、アメリカデータ分析会社のコディファイベースボールも公式 X で、翔平は私たちに新しいものを見せ続けると記して、このプレーを画像付きで公開しました。さらにピッチング忍者の愛称で知られる投球分析家のロブ・フリードマン氏は自身の X に動画を公開し、文面に翔平はボールを処理しないことさえもエリートだと綴り、反響を読んでいます。大谷選手はとっさの判断を求められながらも、ショートのネト選手の守備力が高いことまで頭に入っているのはさすがと言えますよね。大谷選手は投手として2022年に15勝を記録して、一気に MLB トップクラスの選手に仲間入りを果たしました。当時エンゼルスの投手コーチを務めていたマット・ワイズ氏は、大谷選手が15勝8敗防御率 2.35、161イニングで213奪三振と軒並みキャリアハイを記録したシーズンを振り返り、彼がこの成績を残せたのは優れた野球 IQ を持ち合わせていたからだと断言しています。まずワイズ投手コーチが着目したのが新たな勝負球の存在です。大谷選手は後半戦から被打率1割台のスライダーを軸とした投球を見せており、8月に行われたマリナーズ戦から平均 97.3 マイルとほぼ同じスピードで曲がる高速シンカーが大きな武器となりました。ワイズコーチは新たな球種を自在に操る大谷選手に対して、昨シーズンはストライク先行の投球でメジャー屈指の先発投手となり、今年は惑星で一番の高速シンカーを加えた、最近になってスライダーも能力に長けている、投手コーチとしては幸せなことだと感想を述べています。シーズン中に新たな球種を増やすにはいくつかの段階を踏むことが必要と言われており、ブルペン投球で曲がり幅や落ち方の感触を得つつ実戦に投入する流れが一般的です。この間に選手と投手コーチでの話し合いが行われることもありますが、ワイズコーチは2球種とも彼のアイデアだ、特有の感覚を持っていて、他の変化球を加えたかったら自由自在に加えられる、一番の違いは変化球を加えたこと、ただ毎登板
投げるたびに勝つチャンスは非常に高いまま、これは最大限の賞賛を送りたいと語っており、大谷選手は自ら新たな球種の開発に乗り出し、ほとんどぶっつけ本番で臨んでいたことがわかります。大谷選手はスライダーよりも大きな変化を見せるスイーパーと呼ばれる球種もこの頃から多投するようになりましたが、これは打者大谷からヒントを得ていたようで、打者にとっては難しさがあると思う。スライダーストレートでも同じことをしているよね。翔平がやること全てに理由がある。私が知っているのは打者として対戦した時に嫌だったから、今度は投手として同じことを始めたということだね、とワイズコーチは語りました。この年打者としても34本のホームランを放ち、他球団から警戒されていた大谷選手ですが、外のボールゾーンからストライクに入ってくるバックドア的なスライダーには苦戦していたのです。そこで大谷選手は、自分が苦しむのだから他の選手も同じようにこのボールには苦戦するはずと考え、投手としてマウンドに上がった際にはそれを逆手に取る作戦を実行しました。ワイズコーチは大谷選手が自らを第三者目線で見られることを、誰もが持ち合わせていない能力として、野球 IQ は自分が知る限りではベストだね、打者が何を狙い修正点も理解している、コミュニケーションも優れていて、イニング間やマウンドでのやり取りで早急にキャッチャーと一緒に改善できると絶賛の言葉を送っています。大谷選手は投球の瞬間にバッターとのタイミングが合っていると判断すれば、自らボールゾーンに投げ込む判断を見せたことがありました。こういったプレーはコンマ数秒の間に行われますが、一瞬の判断に優れているのも大谷選手の持ち味といえます。本塁打よりも記録されることが少ないのが三塁打ですが、大谷選手は瞬時の判断で三塁を陥れたプレーがありました。しかもこの打球は三塁ベースから離れた右中間に放たれたものではなく、左中間の打球だったことからアメリカでも絶賛のコメントが送られています。2022年8月16日に行われたエンゼルスとマリナーズの一戦で2番 DH で先発出場していた大谷選手は、第3打席に左中間への大きな当たりを放つと、相手野手陣の様子を確認し俊足を飛ばして三塁に楽々と到達。一塁到達タイムもさることながら、瞬時に状況判断をする大谷選手の野球 IQ の高さが詰まったプレーでした。大谷選手にとってはシーズン4本目となる三塁打ですが、過去の3本はいずれもライト方向に放っていたもの、強肩外野手が揃うメジャーにあって、センターよりレフト寄りの打球で打者走者が三塁を陥れるというのはホームランを打つことより難しいと言われており、どんな俊足の選手も三塁へ向かう意識を見せることはほとんどありません。時として外野手がギャンブルのようにダイビングキャッチを試みて後逸、三塁打やさらにはランニングホームランになることもありますが、この三塁打は左中間を真っ二つに破りフェンスに到達という当たりでした。多くの打者走者がこういった打球を放てば二塁にスライディングをせずに到達する、いわゆるスタンディングダブルを選択するような場面といえます。ところが大谷選手の選択はそうではありませんでした。打球方向、飛距離、自分の脚力を計算に入れているのか、一塁から二塁までスピードを落とすことなくトップスピードでの走りを見せると、この時点で大谷選手に二塁打で OK という意識は全く見えません。少しでも隙があれば次の塁を奪う姿勢を見せていた大谷選手は、二塁ベースに到着する数歩前、ちらっと打球に目をやると再加速を見せました。この時、確かにマリナーズのレフトウィンカー選手がわずかに打球処理に手こずる瞬間がありましたが、もちろんこれは記録上でもエラーとは呼べない些細なもの。むしろまだウィンカー選手がフェンスギリギリのところで、かつ大谷選手に対して背中を向けていたことが目に入ったのか、改めて三塁に向けてスピードを上げた大谷選手はベース手前数メートルのところから豪快なスライディングを見せ、悠々セーフを勝ち取りました。球場のエンゼルスファンが総立ちになって歓声を送り、中継を見ていた視聴者からも、なんで余裕で三塁にいるんだよ、途中からスピードアップして楽々セーフ、二塁からの加速すごかったなと驚きの声が飛び交います。大谷選手自身もこの走塁に手応えを感じていたのか、セーフの判定を確認すると全身で喜びを表現しました。
このプレーを見ていたエンゼルス地元放送局バリースポーツウエストの解説者マーク・グビザ氏は、今の大谷は外野手のほんのちょっとしたもたつきを見ていたのか、全速力で走りながらどうやって確認していたのか、記録上はただの三塁打だが、これはホームランを打つより難しいプレーだと語り、驚きを表現しています。 MLB には大谷選手をしのぐほどの身体能力を見せるプレイヤーは数多く存在しますが、一瞬の判断まで兼ね備えた選手は決して多くはありません。数多くの有識者が大谷選手の野球 IQ を絶賛するのは、こういったプレーを積み重ねてきたからだと言えますよね。今シーズンの大谷選手は移籍初のサヨナラ打を放ち、チームメイトからもみくちゃにされるシーンを見せましたが、この一打も大谷選手の持つ野球 IQ が大いに発揮されていました。5月19日の本拠地レッズ戦に2番 DH で出場した大谷選手は、2対2で突入した延長タイブレークの10回裏に1打サヨナラの場面を迎えます。この場面で大谷選手はレッズの右腕ディアス選手の速球を見事に弾き返し、右翼線へのヒットを放ちました。この打球で二塁走者が生還し、サヨナラ勝ちが決まると、大谷選手は同僚たちにもみくちゃにされ、最後は水をかけられて手洗い祝福を受けています。びしょ濡れで中継局のインタビューに姿を見せた大谷選手は、単打でいいのでヒットで終わらせたいと、いい形で終わらせられてよかったと振り返り、初戦を落としているので、その後いい野球ができているので、そこはいいんじゃないかと語りました。このインタビューで大谷選手はサヨナラ打を放った打席について、独特の球筋なので食らいつくイメージを持って、なんとかバットに当てたいと、ライトに行けばチャンスがあるんじゃないかと思ってとも話しましたが、アメリカメディアドジャースネーションのダグ・マケイン記者は、この言葉に翔平大谷のインテリジェンスぶりが詰まっていると言及しています。マケイン記者は大谷選手のサヨナラ打に対して、翔平大谷がドジャース選手として初のサヨナラ安打、 MVP を受賞した DH 専門選手は見たことがないが、翔平大谷のような選手も見たことはない、このような瞬間は大谷が歴史を作る助けになると、 DH として MVP クラスの活躍を見せていると絶賛の言葉を送りつつ、大谷はライトへ打てばチャンスがあると語っていたが、極端な前進守備が引かれている場面でなぜ彼はそう考えていたのか、間違いなくライトを守るジェイク・フレーリーの肩や敏捷性を頭に入れていたと言えると推測しました。フレーリー選手は昨シーズンからレッズのライトに定着しており、今シーズンもこの試合を迎えるまで30試合以上にスタメンとして起用されています。ですが外野の守備は一般的なレベルといえ、特筆した肩を持つ選手ではなく、大谷選手はそういった情報も加味してライトに打ち返せばサヨナラのチャンスが広がると判断したようです。さらに大谷選手がすごかったのは、癖玉で知られるアレクシス・ディアス選手のボールを完璧に弾き返した点。ディアス選手は2023年に行われた WBC のプエルトリコ代表にも選出されており、この2年間で130試合に登板するなど、レッズのブルペンを支える選手の一人として知られています。左バッターにとっては食い込むように曲がるスライダーが厄介になるところですが、このボールに対して大谷選手はいつもよりバットを一握り余し、コンパクトなフォームで対応を見せました。マケイン記者は状況に合わせた大谷選手の打撃にも言及し、確実なヒットを求められる場面で彼ほど恐ろしい打者はいないだろう、500フィートに迫る打球を打つことのできるバッターがミートに徹すれば結果は簡単に想像できる、対戦回数の少ないディアスの変化球を予測して打った最高のヒットだと語りました。ロバーツ監督も大谷選手のサヨナラ打に、素晴らしかった、直後に水もかけられてたね、いい場面だったと笑顔を見せると、最後の翔平のヒットは優れた打席だったよ、低めを何球かカットしてシンカーを引っ張った、うまく捉えた、彼は事前に変化球の軌道をイメージしていたね、彼の持つ能力の一つが打たせたヒットだよと最後まで大谷選手の頭脳に称賛を送っています。今回紹介したプレー以外にも、大谷選手が見せた頭脳プレーは数多く存在しており、有識者たちの目には豪快なホームランよりもこういったプレーが焼き付いているかもしれませんね。さて、今回の動画はいかがだったでしょうか。今シーズンの大谷選手はスピードを感じさせるプレーを連発していますが、
プロ野球選手をサポートしているプロトレーナーの安福和孝さんは、走る速さは打撃にも直結すると断言しています。これまで安福さんは元巨人の高橋由伸氏などのサポート経験があり、大谷選手は筋力に加えて足の速さがあるからこそメジャーでも屈指のホームラン打者になっていると説明しました。その上で安福さんは、打球を遠くに飛ばす打者に対してパワーがあると表現します。パワーは筋力とスピードを掛け合わせたものです。大谷選手は筋力とスピードのどちらも持っているので、あれだけの飛距離を出せるわけです。打撃で足を生かすのは、打球を転がして内野安打を増やすだけでなく、足が速くなれば打球も飛ぶようになりますと語っており、同僚のベッツ選手などは武器とするスピードが長打力にもつながっている典型例とも推測しています。大谷選手はスピードに加えて頭脳を使ったプレーでも優れた面を発揮していることもあり、安福さんはスピードパワーに IQ が加わればこれまで以上の成績を残すことができるとして、今シーズンの目標を40本塁打40盗塁を意味する40-40 にしてもいいと語りました。これまで大谷選手は2度の MVP に輝いていますが、それはどちらも二刀流としての活躍が認められたもの。もし打者に専念している今シーズンに 40-40 を達成すれば、3度目の MVP も視野に入るかもしれませんね。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは野球に関する動画を随時アップしていきますので、取り上げてほしい話題などがあればぜひコメント欄にてお待ちしております。最後まで見ていただけた方は高評価やチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。